はい、今回もゆうさんに、来てもらいました。はい。ありがとうございます。よろしく。よろしく。今回のテーマは、はい。自然と景色はい。で何を考えるかでしたっけ？はい。でしたっけ大丈夫？うん、そうだ何をよ。考えるかだね。うん。うんうん。そう。どう？そうね。自然の中で何にも考えないかも。うん。そう。うんうんうん。これね、実はコロナが始まったばっかりの頃、2020年ぐらいうんうん。の時に、めちゃくちゃ心病んでて、そうなんだ。で、その時にどうやってダメな自分を、プラスじゃなくてもとにかくゼロに近づけ、うんうん。昔の自分に近づけるために、なんか心を休ませなきゃっていうの、いろんな本を読んだんだけど、その時に、瞑想ってあるじゃん。ああ、瞑想。瞑想。うんうんうん。で、無になるのと、綺麗な景色を見て、わあ、綺麗だって思うのは、同じ効果があるって。そうなんだ。そう。夕日見てて自分の人生ダメだなってあんまりなくない？ないかもね。わ、綺麗。みたいな。そう。あれがめっちゃ心にいいって。そうなんだ。なので、なんかいい景色に出会えたら、何も考えずに、なんかあそこの山のあそこの、あそこら辺綺麗だなとかって、何が綺麗かなって見るようにする。でもそこ考えてるじゃん。結構何が綺麗かっていうのを。でも自分のこと考えてなくない？そういうことだね。そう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 。なるほどね。自分については考えずに、その自然について考えるんだね。そう。そっか。シャイルさんはどう？最近ね、富山県っていうとこに行ってきて、富山市っていうとこがあるんだけど、そこは、3000メートル級のね、3000メートルぐらいの高さの山が綺麗に見えるところで、ちょっと雪もかかってて、街からね、山がね、一望できるの。はい。すっごい綺麗だなと思って、私も同じで、1時間ぐらいずっとぼーっと座ってた。いや、本当に綺麗しかないよ、頭の中。でも、なんか、綺麗でこう見るのか、綺麗って思いながら、その山の景色をミクロな小さいところにフォーカスしてみたり、大きく見たりとかって。どちらかというと大きく見て、で、ちょっと飽きたら違う角度から見るかも。だから、ここがこう綺麗とかは、今回はあまり思わなかった。その違う角度っていうのは場所を変えてってこと？場所を変えて。それが見えるのが美術館の中、ガラス張りの美術館があって、美術館の中の2階と3階で見れるんだけど、あと屋上からも見れるんだけど、やっぱ階によって景色も違って、それを結構楽しんだかな。いいよね。そう、めっちゃ綺麗ってなる。そうだね。いや、癒しよね。癒しだよね。いや、ほんとそう思う。で、その時間って1時間とか何もしてないんだよね、本当に。そうだね。いや、よかったね。ね。でもさ、毎日生活してると1時間って結構あっという間に使っちゃうこと多いじゃん。なんかご飯食べて、なんかぼーっとしたら1時間ってあっという間に経ってる時間だけどさ、そういった景色だけを1時間楽しむって長く感じない？かなり贅沢な。だよね。時間だなと思う。そうね。でもそれがさ、毎日同じ景色だとなかなか難しいけどさ。そうだね。私は昔っていうか2年ぐらい前まで、すごく海の近くに住んでて、もうほんとね、歩いて3分ぐらいで海だったの。で、ちょうど夕日が見える海で、毎日ね、景色違うの。同じ場所だよ。でも、毎日の雲の形とか、月日が経つにつれて、その太陽が移動するじゃん。太陽が移動してんのかなわかんないけど、太陽のね、位置が変わるよね。それとかは見てて飽きなかったんだよね。そうだね。だからこそ日本のね、四季があるから、雲の形も変わるし、気温によって湿度によってっていうので、確かに全然変わるね。それはすごい良かった。そうだね。だからもうほんと景色を楽しむって、なんか深く考えずに、ただ単に綺麗だなって思うだけでいい気がする。そうだね。そう。で、一つ、僕の奥さんとも話したことなんだけど、日本のさ、自然の景色って、
神々しくない？神々しい。わかるかなこれちょっとなんか、ちょっとスピリチュアルな話になってきたんだけど、なんか海外でもね、いろんな絶景ってあると思うんだけど、なんか、神様がいるんじゃないかみたいな、こう、ごめん、ちょっとこれちょっと、あれかな。でも、時々わかるよ。その雲とかからさ、光がファーって出ることがめちゃくちゃ多くない？日本って。まあ、よく空見てるからかもしれないけど、そういう時に、神々しいなとは思うかも。で、それこそさ、立山とかも、絶対ふもとに住んでる人たちって、山に神様がいるって。多分絶対その、ね、山の神様の信仰っていろんな場所であるから、多分、こうパッと見た時に、なんか、何かこうスピリチュアルなことを感じたのかなって。そうだね。そう。なんかね、今回、10月の半ばから日本ツアーっていう形で、学生と修学旅行、日本でいろんなとこ行ったんだけど、鎌倉に行ってね、で、ちょうど夕暮れの時間帯だったから、まあ、フリー時間にして、みんなそれぞれ鎌倉の江ノ島のところの夕日を楽しみましょう。で、僕奥さんと2人で、江ノ島の水族館の前に、大きなこう石の階段っぽいこう座れるところがあるんだけど、で、そこにビーチで海、バーっと見ててね、こう山があって、奥に富士山が見えて、で、山の方に太陽が沈んでって海がこうキラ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 って光ってると、なんか神出てくんじゃねえかって。神登場シーン。神登場シーン。でもわかる気がする。で、プラスそこに鳥居とかある時あるよね。そうだね。そうだね。すごいなーって、やっぱ日本いいなーって。思いますね。どう？他にはこう、圧倒された日本の自然の景色とかで残ってるものある？圧倒された。なんだろうな。そんなに、まあ、全部ね、それぞれ違っていいからね。特になんか、この間、熊野古道を歩いたのね。和歌山県の。行ってみたいところ。なんだ、そう。で、そこの一番端の、勝浦っていう場所があって。そこを見たときに、なんか浦島太郎っぽいと思ったの。で、浦島太郎っていう昔のね、お話があるんだけど、亀を助けて竜宮城っていうね、海のお城に行く話なんだけど、それの光景が浮かんだ。浦島太郎。それは、その、浜っていうか、まあ、ビーチっていうとちょっとさ、雰囲気壊れちゃうけど、浜とこう岩の雰囲気がそんな感じだったの？浜というよりは岩の雰囲気がそうだった。岩とか島の雰囲気が、そう、私が子供の頃に読んだイメージだった。で、あとはそこにある温泉に入ったのね。いいっすね。そこはなんか、本当に洞窟の中が温泉になってるの。だからその太平洋だよね。太平洋の海が、もう間近で迫ってきて。すごい面白かった。なんか東映ってさ、覚えてる？映画のさ、あのシーン。ありますね。最初の。あのシーンかなって思った。岩に波が打ちつけてバシャー。そう。東映ってやつね。ゴジラが出てきそうな。それはこれ怖いけどね。でもそのちょっとゴツゴツしたね、灰色の岩とすごく激しい波。それはすごい圧倒されたかな。そうだね。やっぱ豊かよね、そういった景色が。本当に綺麗なビーチもあるし、こう岩がゴツゴツしてるところもあるし、海の国だからね。そうだね。いいっすね。はい、ということで、景色を見たときに何を考えるかについて話しました。はい。皆さんは何を考えますか？ぼーっとしますか？それともなんか人生について考えたりもしますか？ぜひコメントなどで教えてください。はい。じゃあまたね。バイバーイ。バイバイ。